アロハシャツ研究室です。本日も中野教授よろしくお願いいたします。そしてですね、はい、本日はスペシャルゲストが来て、ちょっとスペシャル回になります。はい、スペシャル回のゲスト、はい、佐藤さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。佐藤さんはどんな方かちょっと教授の方から。はい。ですね。はい。今回京ネバハワイでこのシャツ作ってるんですけど。はい。往来則義先生。往来則義先生ですね。はい。こう世代的にはもう僕らとかは、この絵見たことあるみたいな、そういうのあると思うんですけど、若い方とかちょっと知らないかも。そういった方たち、若い世代の方たちにも往来先生の作品を知っていただこうと、そういった活動をされているので、今日もそういったところも含めていろいろとお話を聞かせていただけたらと思います。お願いいたします。お願いします。往来則義先生、一体どういう方なのか知ってる方もいれば知らない方もいると思うので、ちょっとねご解説をお願いできればと思います。往来、まず往来って聞くだけで、名前と思わないでしょ。そうですね。名字というふうにはあんまり思わないですよね。街角で昭和生まれ、平成渡ってきた人間からしたらきっとどっかで見てる、往来則義の絵を見てると、それだけいろいろなところのいろんなジャンルにイラストを出してきた、イラストレーターになります。実は私の、義理の父にあたります。ですのでこの番組の中でも呼ぶのに非常にどうしようと思ったんですけれど、往来則義の、手法技法、これまで描いてきたイラストっていうのはこの先にこういう人が出るのかどうか多分唯一無二のイラストレーターで、イラストレーター界ではもう本当に誰もが知らない人がいない、レジェンドなわけですね。そうですね。実は私は知りませんでした。もともと妻と結婚する前に「スター・ウォーズ帝国の逆襲」を書いた人だよ。帝国の逆襲の映画版のポスター。スター・ウォーズのポスターって言われた時に、脳裏にふすっと浮かんでくる絵なんですよ。どの絵でもない。結局第1弾のエピソード4ではなくてエピソード5の帝国の逆襲のポスターがスター・ウォーズの代表作みたいな、僕の頭の中で出てくる印象に残るイラストレーター、絵を描いてきたイラストレーターになりますね。そういう唯一無二のイラストレーターですので、往来先生でもないし父っていうのもおこがましいですし、もう固有名詞で往来則義と呼ばせていただきます。これから先。印象に残るイラストレーターっていうのは今聞かせていただいて、自分もこのシャツのこの展示会ですね、そのオーダーをバイヤーさんにしていただく、その時にいろいろの往来先生の過去の作品ちょっとパネルにして飾らせてもらったんですけど、バイヤーさんの方たちは僕らの世代、もう少し若い方もいらっしゃいますけれども、もう皆さんこれ描いた人なんだ、見たことある、知ってるっていうね。スター・ウォーズ、あとグーニーズも含めて映画のポスター、そのあたりは皆さんそうですね。これっていうのはやっぱり皆さんおっしゃってたので、そういった意味では先ほどおっしゃった印象に残る作品を残された方っていう、すごく当てはまるなっていうのは思います。よく言われるのがあれですよね。ハリウッド映画のポスターも描いてるんですけれども、ポスターがすごいからぜひ見に行きたい。結局絵が超えちゃう。それによって興行がすごい売り上げ上がったとか、その作品に命を吹き込んだイラストレーターっていう話も聞きますね。映画のポスターなんかも大作ばっかりですね。僕の知ってる映画なんかだらけですね。他にはどういった作品がまだ私自身把握できてないんですけれど、そのために今日はこれも持ってきてるんですけど、上野の森美術館とか、そういったところで展覧会もやってまして、実はそこで
初めてこの絵もそうだったのかとか、そういった私自身もそこで発見したりとか、そういうのもあるんですよ。よかったら見ていただけるとは思うんですけど、それはもう作品集として出版されてるようなものもあるんですね。そうですね。それ俺知ってる。わかる。知ってますよね。これ知ってますよね。光栄さんの信長の野望だとか、信長の野望、大好きなんで。そうですか。むちゃくちゃ俺。へえ。実は僕もこのパッケージを見て、ゲーム当時買ったことあります。作者は誰か知りませんでした。そうですよね。そうか、ゲームのパッケージなんかもいろいろ手掛けてたんですね。よくよく聞くと、光栄さんなんかもここに写本をかけてじゃないんですけれど、今までの絵面とは違ったイラストレーターということで、指名してそこで初めてその命を吹き込んでもらったとか。そういう話もエピソードも聞いたりはしてます。信長の野望のこのパッケージなんかは、ゲームソフトにおいてはある意味革新的なねパッケージデザインでしたもんね。それまでのなんかこうほんわかしたのからガッと変わって、今回のこの絵もそうですし、先ほどお話しした「スター・ウォーズ」もエピソード4から5、帝国の逆襲になった時に蓬莱則義が発案したというか、結構先駆けだったと思うんですけど、悪役が一番後ろで、ダース・ベイダーが後ろに構えていて、徐々に主役たちが遠近法を逆にしたちっちゃくなっていく構図っていうのは蓬莱則義が先駆けじゃないかなと。その後多分そういう構図の絵がすごく増えたと思うんですけど、そうなんですか。本人も遠近法を無視した技法でいろんなものを描いてるとか、そういう発言もありますので、それほどイラストレーター界に影響を与えた人なんだなっていうのは僕も今勉強中です。作品を聞いてるだけでちょっとワクワクしてくるんですけど、あとはどんなのやられてるんですか。よろしければご覧ください。あれなんですよ。細胞から宇宙戦争まで描いてるという。ゴジラ。ゴジラも描いてます。ゴジラの映画も。平成のゴジラ。ゴジラだったり、これなんかも日本沈没。小松左京さんの日本沈没ですね。これも映画のポスターですね。当時のエピソードでアトリエに僕が入った時にちょうどその平成の方の日本沈没の絵を描いてたんですけど、じゃあ描いてる姿を見られてるんですか。描いてる姿は見ないです。さすがに仕事をしてる時はもう往来の漁師タイムなので、もう誰も入れさせないというか没頭するわけですね。もうその絵を描くために東京で仕事をしてたのを宮崎に移って、もうずっと黒電話一本で仕事を受けてたっていう方なので、人との関わりをもう自ら立ったみたいな、そんな感じなんですか。なので業界的に孤高のイラストレーターって呼ばれたりはするんですけれども、なので情報がとにかく門外不出というか誰も知らない部分が多いんだ。そうですね。そこがミステリアスなんだと思いますけれど、嘘か誠か帝国の逆襲を書いた、それを書くにきっかけになったジョージ・ルーカスもしくはプロデューサーの方から依頼があったと、これ日本人が書いたんだ驚いて、依頼があった後に一度アトリエを見たいっていう話もなんか出版社何か通じてお話があったらしいんですけど、断ったらしいっていうぐらいジョージ・ルーカスさんがアトリエに来たいという話を、それは都市伝説なのかどこなのかそこまでは噂だけ一人歩きなのかわからないんですけど、でもそこまで言わしめたぐらい解体が大御所中の大御所ですね。ちょうど一番油が乗ってき始めた、宮崎に移ってイラストを描いてイラストに没頭して「スター・ウォーズ」は1980年、こちらの絵は1979年なんですよね。ちょうど40代になろうという往来の漁師が乗ってきてる時代で、
油の乗り切っている。そこから4年先っていうのが年間200何十枚ぐらいの絵を描いてたらしいです。1年間で。はい。200何十枚っていうともう3日に2枚みたいなペースですよね。そうですね。それもこういう緻密な絵を全部描いてたわけですよね。中には小説の中の挿絵も、挿絵とか、表紙と一緒にそういう仕事の依頼でやってはいるんですけど、表紙だけでも100枚で、その挿絵も含めて、あと映画のポスターだとかいろんなものがとにかくクライアントから来る仕事を自分に頼む時にはもうすでに往来の漁師が描けるであろう、描いてほしいっていう依頼があるものだから、全て受けると。描けれるものは自分のことを、肉体労働者と呼んでた往来の漁師なんで、家族の稼ぐために生活をしっかりと土台を作るっていうことも含めてイラストを描き続けた偉大なイラストレーターだと思います。イラストレーターという名前を作った、呼ばれ方を作った方だと思います。そうなんですね。はい。アーティストというふうに自分をそこの枠に入れずに、もう肉体労働者という作品を作り続けるっていう。本人は画家を目指して独立も含めてたと思います。で趣味で油絵もずっと描いてましたので、仕事の合間に描いてるんですよ。それ趣味なんですか。わからないもん俺には。油絵は趣味なんだ。はい。よく知ってるゲストとして来てるんですけど、いやもうすごいですよねとしか言いようがないんですよ。そうですよね。はい。いやすごい。いやなんかそうやって聞くとね、シャツのまた価値がね、こう見方が全然変わっちゃう。自分ももう作り終わった後なんですけど、またこうシャツに対しての思い入れが強くなりますか。だいぶ強くなりましたし、また見方も変わりましたよね。より一層。この絵は何の絵に使われたかはご存知ですか。これはですね、もう皆さんももうご存知のこの雑誌。知ってますよ。この雑誌ですね。この雑誌の創刊号の表紙としてこの絵が飾られた。創刊何年でしたっけ。これが1979年。9年ですよね。確か。はいはい。79年創刊。昭和54年と書いてあります。そのムーの表紙が確かにね、すごい絵ですねこれ。そうですよね。私も覚えてます。覚えてます。まずムーさんのこのね雑誌っていうのがすごくセンセーショナルなじゃないですか。そこに UFO が飛んでたりとか、もうなんかこうねピラミッドがあってスフィンクスがあってものすごいだってイースター島の関連性があるのかないのか俺には分からないぐらいの奥行きがあってそうですね。この構図云々っていう専門的なことは俺はよく分かんないですけど、細かくまた書き込んでますもんね。もう裏のこれ火山ですか。そうですよね。すごいですよね。やっぱりシャツに落とし込むっていうのって、どの作品も落とし込もうと思えば落とし込めるんですけど、落とし込む際に落とし込みやすいのと、どうしたらいいんだろうっていうこう迷う作品っていろいろあるんですね。この作品こうシャツにしてみたいっていう風になった時に、自分としてはこれ難しいっていうのは正直難しかったんですか。このインパクトとこのモチーフのこの大きさっていうのがどう入れたらいいんだろうっていう、インパクトがあるだけに前身頃と後ろ身頃が一緒でいいのかとか、また色目ですね、その作品としても100点満点で出来上がってあるものをシャツにした場合に、シャツの中では100点満点の作品でなければいけないっていう。でもね、このシャツ自体一枚の絵画みたいにそうですね、こうやってね、飾っとくと、それができるっていうところまでシャツとして再現していかなきゃいけないっていうところもありましたので、そこが自分としてもやりがいでもあったりはするんですけれども、大変だなっ
大変だったなっていう思い出もあります。こうやって、特にねボディに着せて今見えてると思うんですけど、主人公の女性と言ったらいいのか、そうですね、がかなりの大きさでタンと着てて、今日佐藤さん着てらっしゃるじゃないですか。いらっしゃいますね。着ると案外馴染むって自分の中で思ってます。なんか負けちゃいそうですもんね。これシャツだけ見てたら、シャツがすごい強そうなデザインだから、だけどすごい馴染んで着れてるので、着た時に安心しました。ありがとうございます。展示会で拝見した時に、うわちょっとやりすぎちゃったかなって思ってちょっと恥だなと思ったんですけど、実際着るとものすごく馴染む。そうですよね。赤い髪の毛とか、そうですね、柄合わせとかもすっごいちゃんとしてるから、絵として全く崩れてないというか。そうですよね。そこがやっぱりモチーフがこれ前身で左身の右身で、あとポケットの部分、そういったところで切れていってしまうのはあるので、そこはちゃんと柄合わせをしてつながるように作っていくっていうところはかなり気をつけました。このシャツ多分この夏すっごい話題になってると思うんですよ。そもそもどうしてこのプロジェクトがスタートできたんですか？往来のりよしの何かをやりたいって思って、全然違うちょっとモチーフを展示してたんですね。T シャツだけ作った時に、その時に販売をしてた女の子にこのムーの絵を、実はこれ今度いつか何かをやりたいんだよねっていうのを軽く言ったんですよ。アロハとかパーカーとか最高ですよねって言われた時に、アロハかっていうのがすごく頭に残ってまして、こだわりのある往来の漁師の絵をこだわりのあるメーカーさんが何か一緒にやってくれるのが一番いいんだけどなっていうので、企画はもうそこから塩漬けされてました。じゃあもうアロハにはしたいなっていうイメージだけが残ってたわけですね、最初。とは言ってサンサーフさん、アロハといえばサンサーフだよねっていうのは業界の人間だったので分かってはいたんですけど、とても窓口が分からなくてそれで話をいただいて、光栄です。タイミングがあったわけですね。自分としても作品を見せていただいた時に、すごいの来たっていうのが正直やりがいのあるやつが。そうですね。プラスしてプレッシャーがやっぱりファンの方もいらっしゃる作品っていうのは、どうしてもそこにファンの方を裏切っちゃいけないっていうところもありますので、でこのムーのこの表紙を飾ったインパクト、このインパクトに負けちゃいけない、でこれに勝たなきゃいけないっていう部分も僕らとしてはやっぱりありますので、それをこの紙っていう部分の印刷されたもの、印刷物っていうのを生地のそのプリントで超えていくっていう部分っていうので、自分の中ではものすごくどうしていったらいいんだろうっていう部分はすごくありましたので、やっぱりやりがいのある仕事来たなっていうのは正直思いました。ありがとうございます。なんかいい話聞けてるな。でも無駄ばっかりですよね。もう無駄っていうかもう柄合わせも完璧なので生地のロスついついそういうとこ見ちゃうんですけれど、贅沢なシャツですね。そうやって考えるとものすごく贅沢なシャツで、そうですよね。でやっぱりバランスとしてここの部分にはこの色目の星空の部分が来なきゃいけないとか、シャツにするためのその生地の使い方っていうのはもう贅沢に使っていく。微妙なグラデーションとかもそうですね。よく再現できるもんですね、これ。そこはやっぱりプリントの技術というかですね、そこに職人さんに頑張っていただいて、人の肌の感じ、背景のね、その黄色っぽい光なんですかね、光が当たってる感じとか、本当その絵の雰囲気を、この絵の雰囲気を表すという、ファンの皆様にも見ていただいて喜んでいただけたらなっていうのはすごく思います。ケオニオブハワイっていうね、ブランドはもともとそういうアーティストの作品を今に落とし込んで、また10年20年50年って経ってた時の未来のヴィンテージを作っていくわけですよね。それがケオニオブハワイじゃないですか。という意味ではもうこれほどそのコンセプトに合致した
まあ、ある意味トップのイラストレーター、アーティストさんの、まあ、往来先生と組めたっていうね、これはすごいことですよ、中田さん。やっぱり自分のケオネバハワイの自分自身の歴史の中でもものすごくこう意味のある作品が作れたなっていうのはすごく感じますね。これがまた50年後にこういろんなところで見ることができたらヴィンテージアロハとしてすごく嬉しいなっていうのは思います。で佐藤さん、今日は本当に話しにくい話もあったのかもしれないですけど細かいところを教えていただいて、ちょっと僕往来先生の作品もう一回遡って画集探しちゃおうかと思います。よろしくお願いいたします。ありがとうございました。